時に決め事が上手なピッチャーは過去にやっぱファイターズでもダルビッシュ。ここではありますけど、インサイド、ね、今私たちも放送で91年シーズンファイターズでプレーしました。何を選択したか、うん、しおちょっと嫌な感じのファーですね。ついてきてでもね、ここ数年、ねオリックス時代の2、3メートル前にしないとホームでさせない可能性ありますので、レフトへ大きな打球だ。伸びていく。そう。そのまま入りました。これは予想してない。村林泳ぎながらレフトフェンスオーバー。いや、やな、やなファル打ってましたもんね。ここでオーバー打たれるか。いや、なんだろう今の選択は、先制のツーランホームランイーグルス。1打席目から山崎福也を対応している村林はいましたよね。実はそうですね、あのレフトフライもちょっと嫌なレフトフライでしたから、今の選択は何なんだろう。チェンジアップ、チェンジアップか。ああ、なるほど、そんな悪い球じゃないけどね。これフェンスか。